4月の29日です。ビート目始めますよ。機械もね、順調絶好調で、三菱トラクターでーす。イエーイ、やったぜ。ね、今ね、エンジン回転は1500で記憶したところで走ってます。エンジン回転は1500に合わせて、今スピードは 4.2 キロで、エンジン回転はエンジン回転で合わせて、スピードはスピードで合わせられる。でスピードは自由に変えられるからね、これはめちゃくちゃいいね。これは無駄にじゃない、伊達に高いだけのトラクターじゃない。杉山農場トラクター農場でーす。イエーイ。はー、前田くん、どうもありがとう。ここ前行って、そこでそのまま下ろして。今、羽田くんが運転して、慎重にトラクターを下ろしてます。去年ね、あのサラベツでひまわり巻いた時に、なんだっけ、武藤さんに、あの、いや青いトラクターですいませんって話したら、あ、来年は赤いトラクターでって言われて、なんとか赤いトラクター買いました。4月の26日、羽田くんにトラクター乗せてもらいました。どうもー、水戸のジャンバイ羽田です。羽田くん、トラクター売るの何台目かな。はい、記念すべき第1号になります。ありがとうございます。記念すべき第1号イエーイ、羽田くん販売するトラクター、記念すべき第1号です。記念すべきホームランみたいな感じでね。はい。ありがとうございました。したらね、まずね、簡単に早田君にね、トラクターの説明をしてもらいたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい。はい。で、バリック、はい。CPP になってますね。まあ、トラクター見ながらちょっと、ね、はい。あとは、ホイールを。そうそう、ケースの上に塗ってもらいます。そう、ホイールをね、ケースのシルバーに塗ってもらったんだよ。あとこちら、後ろの方でこっちの方で、そうそうそう、はい、こう、買いましたね。そう、買いました。今ね、ちょっと説明が入らなかったね。これね、俺、このチェーンの意味がわからないっていうか、じゃないんだけど、チェーンが嫌だったんで、最初からもうバータイプに変えてもらいました。これ、欲しい人は、お近くの三菱農機か、早田君に連絡ください。今、はい、その方を、ジャストプリンクの方に変えさせてもらって。最初からジャストプリンクをつけてもらいました。はい、あとこれ、3年目ですね。3年目も追加してもらいました。はい、ここは GTS ですね。GTS が今、1060っていうの最新のやつで作ってもらって。はい、もらって。そうなんですよ。俺、あれね、こう新しいやつはね、トリブルの、GFX の750じゃなくて1060って言ってたね。お、乗せてもらいました。はい。俺がちゃんと説明してるぞ、羽田君。営業もしっかりしてるよ。なんだろうな。またまあ上に。そうだね。させてもらって、これ、何キロだっけ、45キロか、ね、12枚ですね。そうだね、はい、はい、そう、はい、ちょうど2尺に数を2本またげるようにセッティングしてもらってます。まあ、まず一発でビートウェイ使うんで、うちのジャパンとで同じ仕様ですね、にしてもらいました。はい、はい、大丈夫かな。ね、まあ、これ GV1000 だけど、まあみんな知ってた通り、これクボタの OEM なんで、クボタの MR1000 と同じ機種だね。ということで、今日は前田君、朝早くからトラック運転してもらって、乗させてもらってありがとうございました。ありがとうございました。羽田君がね、トラック乗るの1台目ってことでね、ものすごい羽田君緊張してるね。失礼します。羽田君、ありがとうございました。また、今度ストリップでのところに、はい、このトラクターで、このトラクターでビートを見ます。これ、お前の君、
ちょっとね、雨も降ったし、はい、ちょっと日にち遅れるかもしれないけど、どうだろう、すごい大丈夫かな。大丈夫です、大丈夫です、天気ぐらいで。そしたらまた、あの近くなったら早くに連絡していきたいと思います。はい、そしたら、あのストリップフィールドのところをミートを植える動画も楽しみにしてください。ありがとう、またね。杉山道場、最近ね、羽田くんもね、よく来るんで、これつけてもらいました。ナビゲーションシートですね、ここ。まあ、羽田シートってことにしていきましょう、ここは。羽田くんにね、いろいろ教えるのに、これを、このね、席を使おう。ということで、あのね、新車の醍醐味はね、新車買った時しかできない、新車の醍醐味。これずっとさ、ビニールをさ、つけてる人いるんだけど、俺はこれ、もうケツがね、汗かいてね、痒くなるからね、ダメなんだよ。これはすぐ剥がしてしまう。どうした？それじゃあ早速トラクターに乗ってみよう。ここのつまみで、あれだね、ここのつまみで最高速を決める感じだね。まあこう普段走る時もこう全開でいいね、全開にしといて走れば、もうあとペダルを踏めば走るね、これね。ああめちゃくちゃいいね、これ本当に。ああもうめちゃくちゃいい、最高にいいぜ、最高にいいね。あいいね、めちゃくちゃいいぜ、いいね。このね、フレ止めのバーはここのピンを抜いてこうやって回すやつ、こんな感じで回して合わせる、合わせたらまた最後こうピンを入れる、こうやって使うやつ。杉山道場、ナイフするときにダンプにバックしてって合わせるときも、もう超ゆっくり走っていけるし、あこれめちゃくちゃいいね。で、エンジン回転ともう走るスピード完全に独立して制御できるんで、あもうこれね、なんだろう、本当にね、もうビート上しなきゃこんなトラクターはいらないのかなってマジで思う。うん、そうだね、この全自動の移植機、しかも全自動の移植機を使ってビートウェイをしなきゃ、別に無段階変速のねトラクターはいらないのかなって思う。ビートウェイのために買ったトラクターなのかなって。まあそうだね。エンジン回転とだからエンジン回転とスピードを完全に別々に制御できるんで、もうこれでプレイヤーとかやったらめちゃくちゃいいだろうなと思うね。そしたら今羽田くんが来てくれました。石垣羽田です。はい、はい、今新車に一緒に、ほら、はい、今日はほら シートこれ羽田くん用のシート、羽田シートをね、はい、つけたからね、一緒に乗ってもらってます。はい。今日初作業ってことでちょっと様子とかに行きましたんで、作業はバッチリですか、順調ですね。順調だよ、はい、もうね、トラクターをね、別に何も操作説明は受けてないけど、もうなんていうのかな、俺大体何事もすぐ乗りこなせるタイプなんで OK です、バッチリ。はい、こんな感じです。またこんな感じになるんですね。そうだよ、はい、ほらこれ畝切りは4本ずつ畝切りしてるところの、はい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 、トラックのタイヤ走った後またいで走ってるじゃん。ああそうだから、ああなるほど、だから 66cm シフトしてあるラインってことね、これね、登録して、そう畝切りの時はこのラインが真ん中だと、そうね、連れて、そう、こんな感じです。いやいいよ、このトラクター。ありがとうございます。このトラクターが気になる方は
お近くの三菱の機が半田君に連絡ください。お願いしますそうだね。どうだい、他に、はい、どうだい、他の営業もトラクターとか売れてるみたいですか。はい、そうですね、売れてる。はい、まあ、トラクターは製造がクボタなんで、間違いなくいいのは分かってるんで、色が赤いだけはい、赤が欲しい人は三菱で買ってください。よろしくお願いします。今まではね、腕切りジャパンでさ、テクノジャパンでさ、腕切りして、で、移植機に付け替えてってやったんだよね。で、なんか天気が続かないときはさ、もうちょっとずつ腕切りして植えてってやったから、そんなんでさ、もう何回も機械にさ、移植機とできると付け替えやってさ、やってたんで大変だったけど、もうトラクターに機械付けっぱなしなんで楽にやったまあほんま贅沢だよね贅沢だなと思うな、贅沢だなと思うけど、まあちょっとね、ジャパンに変わるなんかね、トラブルあった時の代替になるトラクターがちょっとなかったんで、昔はね、デゴンでビートウェイもやってビートホールもやってたんだけど、もうね、もう車速が足りなくてもうちょっと無理だなと思って、もうデゴンは全然使ってなかった。もうデゴンをで売ってしまったなんで、代わりになるトラクターがなかったんで、なんかあった時ね。で、これで船に入れる100馬力が2台になったってことで、船に入って磁石に2本またげる、でビートも売れる、ビートも掘れるトラクターが2台になったってことで、何かあっても安心。よかったよかった。あー、もういつまでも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 終わらない支払いエンドレス、支払いのループで、これね、ガイナックなんだけど、実際に使ってみたんですけど、この GFX1060 ね、やっぱりね、かなりね、動きが速いね。ラインを移動したりとか、記憶下落したりとか、畑を選択したりとか、そんな画面で一瞬止まるような感じが一切ないです。うちみたいに、ね、畑がね30枚近くになると、もうかなりね遅い、ラインの数も増えてるとかなりね遅いんでね、何もなんか考えてるなっていう時間がある。そんなのが750と比べてやっぱり、違うね。まあ750でも多分普通の変な形じゃないと多分問題ないと思う。でも複雑な方で畑の枚数が多くてたくさんラインがあるよっていう人はいいと思います。新しいやつもう使い勝手は全く750と同じですね。新しいから何も変わってない、使い勝手は全く同じ。こんにちは、こんにちは。いいね、まっすぐだね。 GPS も新しいね。オッケー、 GPS も調子いいです。絶好調だね。杉山農場。